人でも多くの市民を救い出すんだ。まさかこんなに。待っててください、今助けます。守ります。
はしません。者たちを癒したまえ。これでもっとレディ様のお役に立てる。傷を癒したまえ。
ちを癒したまえ。守る盾となれ。訓練の成果が出たな。